はい、こちらサンキューマートで買ってきたジーパンです。このジーパンを、かっこいいダメージジーンズにしていきたいと思います。はい、じゃあこうやってね、まずカッターで、定規とカッター使ってカットするとこんな感じになりました。で、一回洗濯機にかけました。そうするとこうなりますね。できれば裏返しで洗濯した方がいいと思います。この後、生地を貼っていきたいと思います。はい、こんな感じですね。こんな感じに、縫い合わせてきました。波縫いですね。波縫いで縫って裏から見るとこんな感じです。こっちはね貼ってないんですけど、まあ、こんな感じですね。はい、表から見るとこんな感じです。まあ、一通りね、まあ第一段階は完成って感じかな。こっからまたアレンジ加えていくんですけど、一応ねこの部分ジバニャが見えるようにハサミで乱雑に切ってみました。でこうなっててね、こんな感じです。みんなもねめっちゃ簡単なんで、必要な道具はカッターと定規と新聞紙、それと歯切れ、それぐらいですね。なんでみんなもねこうやってオリジナルジーパンを作ってみてください。以上、オリジナルジーンズ制作動画でした。バイバイ。